はい、富山に来ました。じゃあ今からいろいろ乗せてもらおうと思います。よいしょ。じゃあ失礼します。一応撮ったかもみたいな。これどんなレストランだ。あのもう使ってない空き家を、はい、そうやそうや、古民家改造みたいなのして。へぇ、すごい。ながらえ、てか家やん。めちゃくちゃいいとこですね。あー、趣があって、めちゃくちゃ。うわ、めっちゃおしゃれです。皮が柔らかいということの中にはたくさんの具が入っております。で、こちらがいとこによく似た根菜類が硬いものからおいおい命たくということで、いとこという名前がついてます。で、こちらは寒天で作ったゆべす。ゆべす。そうなんです。で、卵というのは昔はとても貴重だったということで、晴れの日にしか食べることができなかったということで、隠し味に生姜汁入れてございます。で、岡田そうめんはここが発祥の地である岡田そうめん。普通のそうめんと違ってコシがあるというのを分かっていただけるかと思います。作る工程の中でしっかりと湯を入れると、それと茹で上がった時に実は流水に流したと思うんですよ。そうすると一段です。普通のそうめんそれやったら切れますよ。確かに、うん、この大方そうめんに限り大丈夫です。はい、それだけコシがあるんです。はい、以上です。ありがとうございます。いただきます。収録に来ましたけど、のどかー、うわ最高ですね。あ、空気も気持ちいいし、いいっすね。よいしょ。体くらい落ちちゃう。全然大丈夫。そうそうそう、おたまじゃくしいる？僕そういうこれはそういう体験になかったです。なんか一生懸命喋ってる。こう書いてる。全般が大きい。好みでは美味しいっていう麺やったし、ちょうどその、うん、取れた？あー、もうバッチリです。ありがとうございます。ありがとうございます。よいしょ。はい、じゃあ今から夕飯を食べたいと思います。いやー、夕方になっちゃいました、すっかり。じゃあ、よかった、食べましょう。食べ終わりましたので、次は祭りに行きたいと思います。楽しみ。